こんにちは、いくこです。いつもご視聴ありがとうございます。今日は私の人生を変えた一冊の本をご紹介します。これです。宇津美悟先生の医学不要論です。私は、昔から小さい頃から病気をしがちで、この本に出会った時もまだバセドウ病に悩まされていて、あとは子供が、自閉症だったり、そういうのにも悩んでいる時期で、でたまたまFacebook でつながっていたお友達の春菜ちゃんっていう子がいるんですけど、同級生で、女優さんをやっている女の子なんですけど、女の子でもね、同級生だから年齢は私のはみんな知ってると思いますけど言いませんけど、その春菜ちゃんがある日 Facebook でこの宇津美先生の記事を、投稿を、シェアしていたのかいいねしていたのか忘れちゃったんですけど、してって、で私のFacebook のこのフィードにも出てきたんですよ。春菜さんがいいねしましたみたいなふうに出てきて、そこにその慢性の病気には薬はいらないよとか、あと自閉症の原因はワクチン接種だよとか、あとね、いろんなことが書いてあって、食品添加物だったり農薬だったり放射能だったり、そういう病気の原因みたいなものをとか、あとその裏事情、こうテレビではやっていない、説明されていないことをどんどんFacebook で記事が流れてきて、で、それを読んでいて、いや先生の本を読んでみたいなと思って買ったのがこの医学不要論でした。でこの本を買って読んで、で本当に共感してしまって、確かにその通り、必要な医学っていうのは救急緊急とか救急医療と、お産、赤ちゃんが生まれるお産、それ以外はほぼいらないよっていうようなことで、実際私は甲状腺の病気で毎回こう数ヶ月に1回病院に行って薬をもらっていたわけで、確かに年単位で治ってない、改善はされてるけど確実に治ったっていうのはないし、治る基準っていうのも完治っていうよりは寛解っていう言い方をしたりして、だからいい状態を保ってますっていうような感じで、ずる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 お医者さんに毎回かかるっていうね、そういう感じの状態が続いていてね。でここからいろんなことに目覚めて、ネットも普及してきていたので、いろいろどんどんネットで調べるようになって、先生がすごい毒舌なので、めちゃめちゃ批判されてたりとかして、あんまりそうみんなに先生の話を言ったところでふーんっていう感じだったから、仲のいい友達で同じような考えを持つ子がいて、その子と一緒に先生の講演会に行ったりして、でそうだよねそうだよねってこう世の中見ていくと、先生の言うことも一理あるなっていう風に感じて、で講演会行ったりして、ますますこうどっぷりこの薬がいらないとか医者には行かないとかそういうのにハマっていっちゃったんですけど、そういう時期もあって、だけど実際子供が熱が出た時とかにほっとくわけにはいかないですよね。自分だったら水飲んで、塩舐めて、梅干し食べてみたいな感じで
まあね、インフルエンザを乗り切ったこともあったんですけど、だけどそれを子供にしちゃうと、あの病院行かないと学校行けないし、もし本当にあの重篤化しちゃった時にこれはまずいぞと思ってまあ子供は一応病院に連れて行ったりして、まああの登校のね許可証とかいるしね、なのでちょっとまあ偏りつつもこの現実っていうか現実社会ともうまくこうやっていくような感じで来てて、旦那さんとその辛そう、子供が熱が出て辛そうなんだから旦那さんはあの薬飲ましてやれよっていうふうに言うけど、私はこの時ちょうどこの薬なんて毒なんだから副作用もあるしとか思って、なるべく飲ましたくないとか言っちゃって、あの夫婦の意見がぶつかっちゃったこともあったんですけど、まあそういうのを乗り越えて、まあ今に至るって感じで、で結局私の考えとしては、その確かにこの本の言ってることも一理あるし、あの薬もまあ緊急事態は必要だっていうことで、過剰に薬を飲むとか、もう薬がないと治らないとかいう考え方を変えていけば、その本当に熱が出て辛いとか、そういう時は頭が痛いとかね、歯が痛いとかね、そういう時は使って、それ以外はもうずるずる薬がないと、例えば眠れないとかね、睡眠薬がないと眠れないとかね、そういうのも、いや依存しないようにすればいいなっていう風に考えが変わってきて、もう本当に私なんて実はめちゃめちゃこう真面目というか、まあ社会に洗脳されていて、あの子供が小さい頃は予防接種も通知が来たら絶対行くしっていう感じだったんだけど、まあ、この本に出会って、で他の情報にもいろいろ触れることができたので、そこからまあ予防接種はやめとこうとか、予防接種のそのワクチンには一体何が入っているのかっていうのをこう知っていくことで、いやいや水銀とか入ってるなら脳に行っちゃうよねっていう水俣病とか、そういうふうにあの脳の神経をやられちゃうような状態になっていくんだったらやめた方がいいよねって。で自閉症になったこうちゃんも、ちっちゃい頃はもともと本当のちっちゃい頃はまあまあ普通だったと思うんだけど、そのうちの場合は三種混合かなんか打った後ぐらいにこう目線がね合わなくなっちゃったりとかしてきたかなっていう気がするので、でワクチンっていうのがすごくこの影響を与えちゃったのかなっていうふうにも考えちゃったりして、でも結局はその必要な時は必要な分だけ利用する、必要な人が必要な医学を利用するっていうふうにすれば、その医療崩壊とかも起きないと思うし、だからみんながその風邪ぐらいで、あのいちいちそう風邪薬を一生懸命飲んで治すとか、そうしていくよりも自分の免疫力を高めて、その風邪がねひどくならない程度で収まるように、まあ、鼻水が出ちゃった咳が出ちゃったぐらいで、でその自分の体が菌を出す作用を止めることをしないでいけば体にも免疫がつくっていうかねと思うから、そういう考えでいこうっていう風に変わってきました。でまあもっともっと進んでいくと、先生の方にも魂のね話とかも出てくるんですけど、
また興味のある人は探してみてほしいんですけど、でまあそういうところからスピリチュアルな話にも興味を持って、もっと人生が変わっていくっていう感じになって、でもなんか結局今なんて YouTube をやっているって、 YouTube で発信するなんていう昔の私では考えられないようなこう人生の展開になっていて、だからこういう話をしていけってことなのかなってちょっと思いながら、でこうちゃんが生まれたことで私にこういうことに気づけよっていう合図だったのかなと思って、でなのでこの本が私の人生を変えた一冊かなと思ったので、今日はちょっと紹介しました。興味のある方はまあいろいろネットで売ってると思うので、本屋さんにも売ってると思うので見てみてください。まあ手っ取り早くは内海先生のFacebook とか、あといろんなブログとか、多分検索すればすぐ出てくるので、そういうところから読んでいってほしいなと思うんですけど、めちゃめちゃ毒舌なので、あ、そうだ、内海先生 YouTube も最近始められたので、そこでもいろいろ面白い話をしているので見てみたらどうでしょうか。うん、私の人生を変えた一冊でした。ではまた会いましょう。よかったら高評価、チャンネル登録もしていただけると嬉しいです。じゃあまたねー。